おはようございます。南花です。平日の毎朝お届けしています、南花の今日は何の日。電車の中やお仕事前などに毎朝聞いていただいて、楽しく一日を過ごしていただけるようなプログラムをお届けしていきます。今日は5月9日木曜日です。今日はですね、呼吸の日なんですって。 NPO 日本呼吸器障害者情報センターが設定したということなんですが、まあこれ語呂合わせですね、呼吸という疲れてるとね、胸でこうってこう呼吸しちゃいがちなんですけど、お腹から声を出すとこう実際に体のこう血の巡りとかが、空気とかがね、良くなって、あ、なんかいい感じだなっていうのを感じませんか。カラオケに行くと疲れてる時は、あー、なんか喉で歌っちゃってるなって思って、自分でも良くないなって思って歌ったりするんですけど、調子のいい時はお腹から声を出せてるので喉に負担がかからなくて、ずっと長く歌って楽しめるんですよね。ストレス解消のためにカラオケに行く人も多いと思いますけれども、皆さんどうでしょうか。最近私カラオケ行ってないな、そういえば。そのうちまた行こうと思いますけれども、そんな南花の今日は何の日、5月9日今日も世界で様々な記念日があるようですよ。ちょっと紹介していきましょう。さあ、今日5月9日はどんな記念日があるのか紹介していきます。まずはヨーロッパデーだそうです。欧州連合 EU の首脳会議である欧州理事会が1985年に制定しました。1950年の今日、フランス外相ロベール・シューマンが石炭・鉄鋼をヨーロッパ各国で共同管理する、欧州石炭・鉄鋼共同体の創設を提案したと。で、欧州石炭・鉄鋼共同体は EU の前身であるってことなんですね。これとは別に、欧州評議会が1949年の設立日である5月5日をヨーロッパデーと定めているということなんですが、そうか、ヨーロッパは石炭とか鉄鋼とか、そういったところから EU っていうのがね、キーワード生まれたんですね。そして、黒板の日っていうのもあるんですね。全国黒板工業連盟が2000年7月に制定して、2001年から実施しています。語呂合わせ黒板と、明治初頭にアメリカから黒板が初めて輸入されたのがこの時期と言われていることから、黒板の日だそうです。全国黒板工業連盟っていうのがあるのも面白いですね、なんかね。そして、メイクの日、ジャパンメイクアップアーティストネットワークが制定しています。これなんでメイクなんだろうと思ったら、語呂合わせなんですけど、メインは5月の英語なんですね。メイでクというメイクの日です。で、そして告白の日なんていうのもあるそうですね。ユニリーバジャパンの男性用化粧品ブランドアックスが2011年に制定しました。告白という、語呂合わせなんですけど、アックスの CM って結構面白いの多いような気がしますが、今年まだ見てないな。はい。そしてごくごくの日っていうのもあります。これも語呂合わせごくごくなんですけど、ビールなどをごくごく飲んで爽快感を味わうとともに、水資源に恵まれない地域でも水をごくごく飲めるよう水環境について考える日ってことなんですけど、ごくごくっていうとガブ飲みっていうイメージがありますけどね。でも綺麗な水があまり飲めない地域ではね、ガブ飲みできるくらいの水を供給できるようにしてほしいですね。なんか協力できることがあればしたいなとも思います。そんな中、今日私がピックアップしたいのはこちら、アイスクリームの日。これはですね、東京アイスクリーム協会、現在の日本アイスクリーム協会が1965年から実施しています。1964年の今日、アイスクリームのシーズンインとなる連休明けの時期であるこの日に、東京アイスクリーム協会が記念事業を行って、諸施設へアイスクリームをプレゼントしたんだそうです。以降、この日をアイスクリームの日として各種のイベントを実施しているということなんですね。なお、アイスクリームの日の由来として、1869年に、横浜の馬車道通りに開いた氷水屋、ここで日本初のアイスクリーム、アイスクリームを製造販売した日であるという説が一般に流布していますけれども、これは旧暦6月のことで5月9日ではないということが書いてありました。ア
イスクリームも美味しいですよね。今日みたいにこうお天気のいい日はものすごく美味しいですけども、私は最近パルムが大好きで6つ入りのパックをよく買ってくるんですけど、ちっちゃい頃はあのピノが好きでね、でもあのちっちゃい粒が6つしか入ってなくてすぐ食べ終わっちゃうのよね、切なかったでも今あのピノはホームページ見たら26粒入りのパックも出てるみたいで、これ前会社で誰かが買ってきて食べたことあるかななんてちょっと思ったりもしましたけれども、今日は5月9日アイスクリームの日ご紹介しました。お送りしてきました南花の今日は何の日、いかがでしたか。私なんでこんなにパルマ美味しいのかと考えたんですけど、出てきた答えとしてはピノに味が似ているっていうことなんですよね。ちっちゃい頃こうピノを枯渇感を持って食べてた、私はこうパルムでそのなんか枯渇感をこう満たすように食べてるんじゃないかなんて、ちょっと深すぎる読みをしてみたりなんて感じですけど、今日ごくごくの日とかあのアイスクリームの日とか紹介しましたけれども、ぜひこの時期の暴飲暴食には気をつけたいですね。それでは今日もいい一日になりますように。お相手は南花でした。